評判悪いが実は無害な動物。1位は逆に意外なあいつ。サメ。映画の影響で恐れられるが多くは人間に無関心。関心持たれたらアウトだろ。カラス。知能が高くゴミの処理をする視線の掃除や人の顔を覚えられるとか。スズメバチ。攻撃は巣を守るためで通常は無害。そうは言っても刺されると大変だ。サイ。見た目に反し非常に穏やかで装飾性。意外と可愛かったりするよな。ハイエナ。悪役イメージだが家族思いで知能が高い。ずる賢いというイメージはあるな。コンドル。腐肉を食べるので嫌われるが病気の拡散を防ぐ。日本じゃ嫌われてはないような。クモ。見た目は怖いがほとんどは無害。益虫とも言われるが見た目がな。アルマジロ。伝染病を持つとされるが実際には非常に稀。アメリカでは身近な動物らしい。ポポッサム。見た目は怖いが病気を運ばず害虫を駆除する益獣。アメリカでは普通に見かけるらしいが怖いか。カバ。平和に過ごしているが人が近づくと攻撃的に。むしろ日本だと攻撃的と知らない人の方が多いかも。コメントよろしくね。